雑巾。雨の日に帰ってくると、玄関で雑巾が待っていてくれる。雑巾でございます、という親しげな顔で。自分でなりたくてなったのでもないのに、ついこの間までは、シャツでございます、という顔で、私に着られていた。 まるで私の皮筆で,でもあるかのように優しく、自分でそうなりたかったのでもないのに、多分もともとはアメリカかどこかで風と太陽に微笑んでいた綿の花が、そのうちに、灰、はい、でございます。 という顔で灰になり、ないのでございます。という顔で亡くなっているのかしら。私たちとのこんな思い出も一緒に。自分では何にも知らないでいるうちに。雑巾よ。